いる？お魚いるかな？あ、いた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 。では、これで投げて、すごい、すごいいっぱい飛ばしてくれるのに。あ、なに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 ？あ、いなくなっちゃった。あはは、ちゃんと、下で、うまく引っ掛けた？ほんまに？って言われちゃった。こっちの人は、こっちの人が、来そう、来そう。来ない？来る、来る、あれ？こうか。こうしなきゃいけないのか。あれ？こう、こう、こう、こう。あ、こうやったら、こうやったら引っかかる？引っかかりはしないね。引っかかりはしないよ。あー、来たけど、来たけど。これ一旦さ、戻すみたいなことってできる？あ、できない。こうじゃなくて、一回、巻くでいいのかな？あ、こうか、こうか、こうか。これで一旦戻しましょう。もう一回、もう一回、もう一回、もう一回。ちょっと近づいた方がいいのかな？これぐらいだったら？これでできる？あ、できそう、できそう、できそう。えい。これで、どうかしら？どこにいる？どこにいる？見当たらないけどな、私には。こう？こうしてみようか。あ、あ、あ、来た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 。来た、あ、あー！引っ掛けてなかったのかもしれない。こうして、こう？あ、ああ、こんなことができる。よいしょ。巻く。この子は引っかかってくれたりしないかな？この手前の子。そんなことはないのかな？あれ？こっち来た。こっち来たけど。来たけど。あ、すごい近くにいる。すごい近くにいるのに。難しい。難しいよ、これ。あ、来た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 けど。これはこうでいいのかな？ B 連打でもいいみたいなこと言ってたような気がする。でも巻いた方がいい。いなくなっちゃう、いなくなっちゃう。飛んでる。よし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 。来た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 。もうちょっと、こっちにおいで。これでいいかな？これでいいのかな？ あ、でもすごい跳ねてる、すごい跳ねてる。大きいかな？どうかな？これでいい？これで、あ、できた。どう？ふむふむ。40センチってとこやね。どうなんだろう。超えなきゃいけないような気もするんだけどな。いい家にして、もっと大きい子を探してみましょう。と、その前に、今チラッと見えたんだけどさ、投げた先、あ、ほら、ここさ、壊せそうじゃない？壊せそうだよね。あ、今ちょっと爆弾、今できないけど、後で絶対やりましょう。の前に釣れるかな？釣れるかな？えい。これでどうかしら？あれ？ちょっと思ったよりすごい飛んじゃった。巻くでいい。こうして、あー、くる。来た。よし。あ、よしだけどちっちゃいかもしれない。ちょっと映ってる子の方が大きいかもしれない。けど、このまま、連打じゃなくてもいいのかな？こう、A をこうギューって押してたら巻いてくれる気がするけどどうかしら。あー、頑張れ、リンク頑張って、こっちおいで。このお魚何なんだろうね。フナ？アユ？わかんないけど、お魚の種類全然わかんないけど、来ない。来る。もうちょっと。頑張れ。えい。来ないね。もうちょっとなんだけどな。こうしたらいいんだ。あ、わかった。ちょっとこう、キュッてやり方がわかった。27センチはいい辺にしてもう一回やってみましょう。この辺に大きい子がいたような気がするんだけどな。この辺、あ、いるいるけど大きいかな。どの子が、ちっちゃい子にかかっちゃったかもしれないし、いなくなっちゃった。どう、来ない、いなくなっちゃった。あー、もう一回しましょう。あ、よし。どう？大きいんじゃない？ふむ。33センチ、もう一回。ちょっとさ、こう、魚が取れた時にさ、リンクがにっこりしてるような気がする。この辺にいる子、あの子。ほら、ちょっと大きい気がするけど。どうかしら？来ないかな。来て、あ、うーん、ダメないね。ダメなかった。あ、
どうかしら。おお、2匹いたけど、こっちの子になっちゃったかな。あ、こい、やった。どう。いや、でもさ、こう、結構、強いとか難しいとかあるのかな。大きいからさ、難しいかな。早巻き上げ。どうだ。大きいんじゃない。これは大きい気がする。49センチ、やったー。この子キープします。そしてこれは報告に行ったらいいとかっていうことなのかな？かなあ。なに？今ちょっと手叩いてくれてる？じゃないかもしれない。喋る。なんかよ、魚を見てよ、何か話そうよ、気になるね。他のルアーで釣りたいって？何言うてんねんな、わがままなやつやな。対抗棒はルアーを選ばず。知らんのかいな、ほんまに。それルアーじゃないような気がするけど。あ、じゃあこの釣り竿はもう変わらないよということなのかな。で、魚を見てよー言ってみようか。おー、これはでかい。記録更新や。49センチはあるで、マジで。よっしゃー、景品はこれー。何かもらえる。ルピーなの？ゴルピーなの？え、ちょっとこれはショックだなー。40センチ超えたらさー、なんかこう、なんかいいアイテムがもらえると思っちゃったー。なんかよーは、あ、これは魚を見てよが何回かできる？なんやねん、魚おらんやんか。ふにゃふにゃふにゃ。あ、じゃあこれはもう何回やってもいいけどっていうこと？え、主みたいなのがいるよっていうことなのかな。それでその子釣ったらアイテムとかっていうことなのかしらと思いつつ、まあ魚釣りはこのくらいにして、爆弾であそこをね、したいんだけど、あのひび割れを。これは一旦出るとかでいいっていうこと？ちょっと釣り竿持っていったらあかんて。やめるときはカウンターへちゃんと返しに来てや、マジで。あれ、何か話そうよで返せるあれだったのかな。ほう、あ、もうやめるか。これができるんだね。大きくなってから来てみー。魚もでかくなっとんで、多分。あ、そうなのね。この物語あれだもんね。大人になれるとかそういうあれだったもんね。確かね。大人になったり子供になったりするのか、なんかこう行き来したりしてね、みたいなことを書いてあるのだけは知ってるんだけれども、詳しくはないんだよね。こっちに来れたのですが、爆弾さ、使える？ここなんか出せない？出せないね。なんかこう薄くなってしまっててさ、色が。アタックじゃダメそう。え、ここなんかできないのかな？こうでもダメか。いやー、ここだって剣も出せないもんね。じゃあここはその大人になったらなのかな、また来るとしましょう。いつになったら大人になるのかとかっていうのも全然分かってはないんだけどね。すごい綺麗。そして向こうにも何かあるのが見えるんだけど、そこにも行ってみようか。今行って何かあるかどうかわからないんだけど、夜になったらさ、あのお水の中でもなんか違うモンスター出てくるとかある？そんなことはない？ないかな？ないかな？ないであってほしいな。ここはさ、一回間違えて入ろうとしたところかな？そんな気がするね。何かいる。音がするけどわからない。どこだ？これはでも、いた。雲の音だから、これは倒しておきたいね。あれ？ここじゃないかな？あ、いる。よいしょ。こっち向いて、これは印がもらえるやつかな？そうだね。ガガンのスタルチュラを倒したー。なんだけど、ナーピーが呼んでくれているね。呼んでるけど、何ができる？特に、ね、ナビを、お話しできるというわけでもなさそう。では、
ではでは、ゾーラの里に戻りましょうか。多分こっちだったような気がする。なんかこの下とかにも今ちょっと暗くて見えにくいけど、なんかあるのはあるね。それはまた後々わかるのかわからないのか。このなんかこう沈んでる町なのかな、のあの飾りかもしれない。それはちょっとわからないけど。あ、ここにもお魚いると。朝になりました。ここは潜るで、わーびっくりした。やめてほしいな、やめてほしいな。ここはでもあのゾーラの人は多分あれだもんね、瓶のお話の時の人だと思うので、戻ってきました、ゾーラの里。どうしようか、ヒントというヒントとか、アイテムがあったりとかっていうわけではなかったのですが、でも牛乳がちょっと変えて、安心できるかなと思うので、もう一度行ってみましょう。行ってみましょうだけど、ここじゃないかったね。間違えたね。ここぐるりと回って、もう一度、ジャムジャム様のところに行きましょう。いやー、やだなー。こう、倒せないさ、倒せないと思い込んでるだけかもしれないんだけど、倒せないと思うんだよ。あのクラゲとかさ、あのシャボン玉とかさ、のお名前ビリとかいう子たち。あさ、避けなきゃいけないのがすごい大変な気がする。私だけかな。あ、お口閉じちゃってるじゃん。お口閉じちゃってる。あー、開けてくれた。そういう、離れてたら、ちょっとお口開けっぱなししんどいから、閉じるんだ、ね。そういうことなんだね。ではでは、もう一度行く前に、ワープの場所を設定するみたいなのをやってみようか。ね、これ、フロルの風やってみましょう。ここで使うのが正しいかどうかはわからない。でも使えない。使えないね。色が薄くなってしまってる。こういうところで使うべきだと思ってたんだけど、そうではない様子。また使えるタイミングを探してみましょう。ではでは、こうして爆弾にしておいて、ここでセーブをしてから進んでみましょう。頑張ろう。さてさて、セーブもしっかりできたので、再チャレンジ、ジャブジャブ様行ってみましょう。嫌なんだけどね。ちょっとこう、危ない危ない危ない。もうすでに危ない。もうすでに危ない。よしよしよし。せっかく回復してきたのに。横からも来ちゃう。ここスルリとスルーしてた方がいいかな。倒せない、倒せない。ちょっとさ、こっちの子にさ、近づいてしまって、一匹にしておいてさ、こうやって倒した方が、もしかしたら倒しやすい。よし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 。これ、その方がいいかもしれないね。で、改めて、こっちに、こうした方がいいかもしれない。あれれ?違う違う違う。注目がうまくできないんだ、未だに。よいしょ、よいしょ、よいしょ。こうして、ナービーが、ちょっとね、シャボン玉の方に行っちゃった。けど、よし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 、できた。お薬出てきたので、まあ、取っておきましょう。と、ルビーも出てきました。やっぱり善と多難なんだけどな。と、そして、これを、どこだっけ?そうそう、ここに、こうしなきゃいけないんだよね。えい、あれ?当たってない。あれ?こうして、こうして、こう、よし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 。こうしたら、あれ?もうちょっとこっちかな。これ意外と難しいよね。と、ここを進むのはもう決定だとします。で、思っているのは、そう、ちょっと、さすがに何か作戦を立てなきゃって思ったのは、ここに進むのはちょっと厳しそうだったので、この木箱は気になるんだけどね、木箱使うのかなとかも思いつつ、でも届かないような気がしているので、勝手に。なので、ここも進むとします。で、この一番奥、スルリと無理やりスルーしていったところに、スイッチがあったのが気になるので、そこになんとか、ルトさんを誘導したいなって思うんだ。このブレイモの置き去りにするとはなんじゃ、男なら責任を取れーと怒られてしまいましたが、掴んで、どっちだったかな、こっちかな、
に行って、ここを、ここほら、ちょっとさ、避けにくい感じになってるから、こっちが正解なんじゃないかなと思いつつ来ました。来ました。で、そして、ここからが問題なのよね、なのよね。で、水の中に置いちゃいけないんだよね。置いてしまうと、元に戻ってしまうので、で、ただでもここはこれて、これ、このスイッチを踏むと、ダメなんだよね。あ、危ない。スイッチ踏んだら、お水が上がってきちゃって、エルトさんいなくなっちゃうから、ここだから置いちゃいけないんだよね。ルトさんに押してもらうスイッチはこれじゃないとして、投げるでさ、上に上がってくれるかな。えい、上がる。よしこれができたら、ここは私が押すとして、で登るか。分かった。これでちょっと進めるね。この進んだ先が、進んだ先はどこかはちょっと分かってないけど、シャボン玉は避けて、で、ここはちょっと、ここは大丈夫？ここは置いてても大丈夫？大丈夫だということにして、よいしょ、これ、こうします。で、開きます。シャボン玉当たっちゃった。掴んで、キャーって言ってるけど、ちょっと笑顔だね。よかった。で、ここ開くでしょ？開くで、大変。あ、縦にしちゃってる。ごめん。で、ここで、ここはどこだ？と、ここあれか、泳いで行って ピースケがいるところだから、ここにこう来て、登れます。で、登って、こっちには行けなさそうだから、こっちに行く。よし。上がってこれた。このままさ、帰って、ね、ジャブジャブ様じゃないや、キングゾーラさんに、ね、娘助けてきたよってしたいところではあるけど、なんか探してるから絶対帰らないって言ってたから、こっちに行くと、そうだね。で、クラゲたちはさ、どうしていいのかわかんないんだけど、未だに。さて、ご視聴いただきありがとうございました。もしよかったら、チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。ではでは、またねー。